バグってる。待ち時間とかになんか別のゲームやったりするんですか？この前はおじさんと DM するゲームやりましたね。え、なんすかおじさんと。え、知らないんすか？なんだっけ、おじさんと遊ぼうみたいな、そんな感じのゲーム。アドベンチャーゲーム。え、おじさんと DM するのアドベンチャーするんですか？そうっすね。テキスト読んでいくみたいなノベルゲーム。ノベル系なんだ。やってました、ね。確かに。さっきあのダイヤ帯とかもマッチング遅いって聞いたんで。うんうんうん。僕もちょっと別ゲー買いました最近。どういうゲームですか？みんなでできる。おじさんを。うん。あ、みんなでできるのはわかんないですけど、おじさんが宙に。な、最近おじさんがやってるんですか？みんなおじさん大好き。うんみんなでできるだったらなんだろう、ね、おじさんなんて言いました師匠今。おじさんが浮いてるゲームなんだ座禅くんで300円ぐらいで買ったんだけど。何がおもろいんですかそれ。いやこれ面白いよこれ。なんかね、あのなんだろう、つぼおじってわかる？はいはいはい、はいはい、はい、ああいうノリなんでね。自分でもあの最近スイッチの、はい、スイッチオンラインみたいなやつでスーファミとかのゲームがたくさん入ってるやつをプレイしてて、はいはいはい、裏でずっとピクロスやってるんですよね。あとパネルでポンもやってて。パネポ夏。パネルネポン。パネルネポンご存じない千尋さんは。わかんない。あのぷよぷよとかって上から落ちてくるじゃないですか。うんうんうん。下からせり上がってくるやつですね。面白そう。パズルゲーム好き千尋。ぷよぷよとか。スマホだとホームスケープとか。ホームスケープ。キャンディークラッシュみたいな。はあ、はあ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 。あれ師匠落ちてる。え、ほんとだ。あれ通話も落ちてるこれ。師匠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 え師匠師匠お、完全に落ちてますね。あー、もしかしたらおじさんを宙に浮かせるゲームの中に取り込まれたか。師匠が浮いてるかもしれない。浮かせられてるかもしれない。次は師匠が浮いてるかもしれない。千尋がそれやろうかな。